ちらのセッションでは桜口麻美さんにご登壇いただきます。オウンドメディアをより効果的に運営するポイントということでお話しいただきます。桜口さんは国内最大級のテクノロジースクールテックキャンプのオウンドメディアテックノートの編集長をされていらっしゃいます。なんと運営されているテックノートはほぼ SEO の対策のみで毎月 20% ほど PV を伸ばしていらっしゃるそうです。本日桜口さんにはオウンドメディア運営で大切にされていることやページビューを伸ばすためにやっていること、また自社サービスへのコンバージョンのために利用されているプラグインなどをご紹介いただきます。それでは桜口さんよろしくお願いいたします。ありがとうございます。ご紹介に預かりました桜口麻美と申します。ですね、 PV20% アップってこう自己紹介を提出するとき、まさにそうだったんですけど、メディアやっている方はご存知の通り8月にかなり SEO のアップデートがあって、それでやっぱ 20% ぐらい下がっちゃったんですね。でそこからも伸ばしていけているんですが、まず最初にお伝えしたいのが、あんまりこう SEO ゴリゴリの SEO みたいな話は実は全くしません。ごめんなさい、それをご期待して、来てくださった方はだと思うんですけど、ちょっと SEO って実はやっぱり最近特に Google のルールみたいなこと結構変わっていて、これまでの SEO が効かないみたいなことが実は起こっているんですね。なのでもっと大事な本質的な話を今日はしたいなと思っています。まず目次なんですけど、8個あって、最初4つがワークショップ、自己紹介、本日のゴールで SEO なのかなんですけど、1つ目ちょっと後でご説明しますが、目次に先に進むと、567とあります。でですね、テックキャンプというテクノロジースクールをやっているんですが、そこで、なんだろう、セミナーとかもやるんですね。でまず最初に必ずやっていることがあって、あんまりこの登壇みたいなことでは珍しいかもしれないんですけど、実は皆さんの参加者の皆さん同士で自己紹介をしていただきたいなと思っています。っていうのも、せっかくこの同じ会場で出会った、参加者同士とはいえ同じ興味があったりするんじゃないかなということで、結構これをやっていただくと聞く準備というか、自分が新たにこう改めて何を目的で来たのかっていうのをこう思っていただける会になります。なので、隣の方、ちょっと席離れている方も、一回じゃあ皆さんパソコン持っている方申し訳ありません、立っていただいてもいいですか。パソコンは横の席に置いていただいて、じゃあ隣の席列で3名の方は3名のままで、4名の方は隣り合わせで、後ろでもいいです。じゃあ2人、5秒以内に2人のペアを取ってください。はい、ではいきますね。1人30秒自己紹介、あと今回ワードキャンプに参加したきっかけとか目的、前の2つですね。30秒なんで結構あっという間です。では、30秒計ります。お願いします。
まあ、時間短かったと思うので残りはなんかネットワークスペースでしたっけで続きをお願いします。実は時間があんまりないので結構サクサクと行きたいと思います。まず私の自己紹介なんですが、これツイッターの画面ですね、で右下に若干映っているのが羽生結弦選手なんですけど、あの私2011年ぐらいから、羽生選手のファンで、あのソチオリンピックの前ってことを必ずアピールするんですが、あのピョンチャンオリンピックも見に行って、あの韓国に一番上の子供と行きました。で、ツイッターあさみ81でやってるのでぜひフォローしてください。ここ簡単に皆さん長々書いてますが、あのナナピというハウツーサイトが、まあ、今もあるんですけど、その立ち上げ、まあ、1人目の社員として入りました。で、KDDI に、まあ、何十億円かで事業売却をされたサイトなんですが、私は立ち上げて、数年後に退職しているので、まあ、その初期メンバーの凄さっていうのがあるんですけども、まあ、そのノウハウとか、まあ、経験とかをで今テックキャンプっていうスクールのテクノートの温度メディアをやっています。で、まあ、実績としてはその自社サービスなんでいくらぐらい その総客価値かっていうのが分かるんですが、今1000万近くかな、500万以上、800万ぐらいだと思うんですけどやっています。ここはちょっと月500万になってますが、で、ナナピの立ち上げメンバーをした時に、まあ、ナナピワークスというライター用のサイトも作ったんですね。その時にライターさんとかすごい管理することによって思ったのが、メディアを作るとか運営するって本当にライター管理が本当に難しいなということがありました。で、今回はそのコツみたいなことをお話しするんですが、現在やっているサービスがテックキャンプ、テックエキスパートって言って、テックキャンプはまあ基礎として、教養としてテクノロジーを学びたい人のスクールで、テックエキスパートはもう全くプログラミングしたことがない人でもエンジニア転職したいという方を4ヶ月ぐらいこう教室に来ていただいて転職をするっていう形です。で、テックノートなんですけど、先ほどご紹介いただいたようにほとんどが、初めての方なんですね。これは結構 SEO サイトの特徴であって、7割ぐらいが新規ユーザーです。で、本日のゴールなんですけど、まずとにかく明日からやってみようみたいなことをお伝えしたいなと思っています。で、最初に、お伝えしたいのが技術的な話っていうのは実は全ほぼ全くありません。ワードキャンプでこうワードプレスのなんか技術的な話しないの大丈夫かなと思ったんですけど、大丈夫ですって言われたので話します。で、なぜ SEO サイトなのか、オンドメディアはですね SEO サイトであるべきだと思っています。結構これよく聞かれるんですね。で、有名なサイトとか、あの人気のあるサイト、メディアっていうのは結構ここで言うとフロー型の記事が多いんです。で、ソーシャルでバズったりすごいよく見るみたいな。で、右側がストック型、いわゆる SEO なんですけども、これなぜオンドメディアは、SEO をするべきかっていうと、まあ、オンドメディアの目的ってコンバージョンなんですよね。自社サービスへのコンバージョン、もちろんその大手の資生堂さんとかシャネルとかブランドがあるものであればとにかく見てもらうとか、まあ、ブランドイメージっていうのをすごく大事にするんですけど、まあ、私たちテックキャンプみたいにそんなにこう周知されていないブランドみたいなものはですね、とにかく検索をしてこうプログラムに興味があるとかウェブデザインやってみたいっていう方に届ける、記事を届けるためには SEO ストック型であるべきだということです。まあ、結論としてはまずはオンドメディアやりたいっていう方とかはストック型から始めてみてください。続いてオンドメディアに必要なものなんですけど、これ本当にこうオンドメディアやりたいって人ってすごくこう多くって相談もされるんですが、本当にたくさん必要なものはあるんですね。ただまあ3つに絞ると、ライターさん、まあ、ワードプレス、まあ、土台 CMS とか土台ですね。あとは3つ目モチベーションとあります。で、これまで、今こちらにいらっしゃる方、ブログやってる方いらっしゃいます？ブログか会社でメディアをやってます。あ、じゃあ個人のブログを毎日更新しているっていう方は手をずっと残してください。あ、すごいですね。 でもドッと減ります。ありがとうございます。ドッと減りますよね。みんなやったことあるんですけど、毎日更新してるかっていうとそうじゃないと。つまりですね、モチベーションっていうのがメディア運営、オンドメディアも含めてすごく難しいんですね。で、今回はオンドメディア企業
してやる分として、気をつけていただきたいことが採用です。でライターさんっていうとすごいクリエイティブで、こう企画力があってめちゃくちゃ書ける人を欲しがる企業が多いんですけど、実はそうじゃないんですね。で長らくやってみて、あ、こういう人が向いてるっていうのが分かったんですけど、言葉で言うとクリエイターは採用してはいけません。クリエイターっていうのはですね、やっぱり浮き沈みが非常に激しくて、モチベーションの管理、マネージメントが非常に難しいんですね。なのでそういう方は、私は外注としてお願いして、月に1本とかでお願いするのが一番いいかなと思います。で社内、週5で働いていただくようなメンバーの方、 SEO ライターの方はとにかくひたすらコツコツできる方が一番合っているなと思います。でもう一つ、ワードプレスの中でもメディアはプラグインを知ることが非常に大事だと思っています。でそのプラグインなんですけど、ここにバーッと書いています。ただテックノート、下のごめんなさい、 URL が非常に ちっちゃいんですけど、カタカナでテックノートで調べていただくとサイトにたどり着いて、この記事が昨日かな、更新したので上の方にあると思います。ぜひ検索して参考にしてみてください。でですね、プラグインが 何がいいかっていうと、何がいいかというか、メディア運営で大事なのがいいプラグインを知ることなんですね。でつまりこういうところに来たりして情報収集する、その検索ではなかなか見つけられない情報っていうのもこういう場所で、新たに見つかることができると思います。私は今回こういうのを、この機会をいただいてこのジェットパックっていうのを知りました。これは運営の方に、この検索、メディアの中の検索をすごく強めたいって言った時にこのプラグインがいいよってご紹介をいただいて、これから使うのでちょっと感想はまだないんですけども、すごくいいというプラグインを知れてよかったなと思います。いいメディアを作るにはいいプラグインを見つけると。でここからが結構こう本番なんですが、3つ目のモチベーションというのは非常に大事です。モチベーションがあれば毎日記事の更新をしますよね。サイト改善もしますと、読者のために記事を企画しようと。ただモチベーション低い時ってそもそも記事の更新をしない、でサイトの改善が思いつかないし、もう読者っていうよりもすぐにこう PV 炎上系のことを書いてしまったり、そういうことになります。つまりですね、効率的な運用方法っていうのは本当にモチベーションを維持をするということなんですけど、そもそもじゃあ効率的って何と。でチームでやっている場合、もう私の結論はチームが自走することなんですね。編集長が細かくこう書いてああやってっていうよりも、みんなが自走することで、力を入れているポイントをご紹介します。これが大きく分けて5つあります。1つ目が、心理的安全性、順番があれですが、上の心理的安全性、ティーチング、コーチング、自分で目標設定をする、マイクロマネジメントをしないと。でちょっと細かくお話しすると、心理的安全性というのは全ての基本になります。Google の研究結果でも出ているんですけど、能力ではないと、いい結果を出すチームというのは心理的安全性があるチームだ。でまず言葉ですね、すぐに否定しない、いやそれはって最初に言ってしまうのがマネージャーだと、あ、もう言わないとこうってモチベーションすぐ下がっちゃうので、とにかく言葉としてすぐに否定しないっていうのが非常に大事です。でアイデアをできるだけ採用してあげると、あ、通るんだ、この企画とかも通るんだって言って、どんどんするしてくれるんですね。でそこでディスカッションで、でも今はこれする時じゃないよねっていうことも否定されたって認識はされずに、採用される時は採用されるし、でもダメだった時はダメなんだなとちゃんと認識していただけます。でティーチングなんですけど、今コーチング流行ってるんですが、やっぱり研修とか記事の書き方しっかり教えてあげないと、マネジメント放棄だよねっていうことを、これは実はですね、青学陸上部を4連覇に導いた原監督も同じことをおっしゃっていて、まさにその通りだなと思いながら本を読んだりしています。あとはコーチングなんですが、コーチングもその相手によって結構手法って変わってくるんですけど、とにかくそのワンオンワンで話す、コミュニケーションを取るっていうのを大事にしていて、で仕事の話は基本しないと。でこう仕事の話唯一するのは、どこを改善すればあなたは働きやすいですかっていう話を聞いています。でほとんど今メンバーはもうないです、めちゃくちゃ働きやすいですみたいなことを言ってくれるんですけど、絶対何があるはずだから出してくれみたいなことを話しています。でこれが実はすごく大事なことで、
自分で目標を設定してもらってます。毎月、目標を設定する、会議みたいなものを置いて自分で数値を出してもらってるんですね。で、自分で数値を出すと達成しないとかっこ悪いなと思ってくれるので必ずご自身でやってもらってます。もちろんこのチームとしての目標は私が決めるんですが、まあ、みんなで自分個々の目標は決めると。で、実はこのプライベートの目標も作るっていうのが非常に大事で、まあ、業務だけじゃなくてプライベートも充実させていこうというチームを作っています。あとは、マイクロマネジメントをしない、まあ、つまりマネジメントをする必要をなくすっていうことが大事です。編集長が記事を全部書いて編集してチェックしてみたいなことをしてたら本当にその編集長以上のメディアでできないですし、まあそもそもパンクしてしまうというのがあるので必ずこうチームが自走するようにしています。で、ここで大事なのがあなたのことを信頼していますということを必ず口頭で口で伝えたりスラックで言ったり時折こう改めて手紙みたいなメールを書いたりしています。で、まとめとしては、メディア運営者はですね、そのワードプレスってすごく使いやすくてプラグインもエンジニアの方々がいいものをすごく作ってくれているので力を入れるのはまずチーム作りということができるということでした。で、ちょっと早足でしたが、まあ、以上で登壇を終わらせていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。